Hello les gens, j'espère que vous allez bien, ici Gaius de Full Game Record, bienvenue aujourd'hui dans cette nouvelle vidéo dédiée à Judgment. On est parti donc pour poursuivre notre quête principale, donc direction l'agence Yagami. Let's go. Toujours je me fais avoir par cette bagnole, je sais pas pourquoi elle est pile poil au milieu là. Faudrait peut-être penser à la déplacer là. Alors je crois que dans l'épisode précédent on avait... Ouais, il nous avait déposé des trucs dans la boîte aux lettres, on va regarder un petit peu ce que c'est. Alors... Pyroxène rouge, pyroxène bleu, et bonus d'accomplissement des projets secrets de cryptage, donc l'esprit supérieur à la matière. La lecture de ce guide a débloqué Boost Jauge X. Apprenez à utiliser des applis dans l'appli Aptitude. On a secret cryptage, l'intelligence supérieure de muscles, l'intelligence supérieure aux muscles. La lecture de ce guide a débloqué cœur de champion, apprenez à utiliser dans les applis. On a débloqué guide de stratège DNC non officiel. De gros lanceur, ok. Fléchette premium, on a des fléchettes, bon écoute, on a débloqué pas mal de trucs hein, pour les missions secondaires. Alors... Et on va se reposer. Alors, je crois qu'on a... On a quoi là? Examiner. Il y a de la nourriture dedans, du curry. Oula, c'est quoi? C'est des vers? Ouais, je pense que oui. D'accord, c'est du melon. D'accord, donc c'est atroce. La saveur corsée du curry fait ressortir le melon amer, mais pas comme il faudrait. Les légumes ne sont pas entièrement pelés. Ça reviendrait à violer une loi sur la santé et la sécurité. Quoi qu'il en soit, je vais envoyer mes commentaires à Tomiyoko-san. Alors, un plat, un goût vraiment unique. Pourriez-vous couper les ingrédients, plus petits morceaux? Pourriez-vous peut-être enlever le melon amer? Vous l'avez goûté, n'est-ce pas? Ouais. On va voir ce qu'elle va répondre. Très bien, allez, let's go, on peut y aller. Ah oui, c'est le mec qui nous a vendu l'appli là. Alors, on est ici, c'est parti. Petite basson là rapidement. Wow, le jungle. Shibaraku netoke tte no. Et on récupère un peu d'argent dans la foulée. Ah oui, j'avais oublié qu'il y avait rendez-vous avec... On fera plus tard, c'est pas urgent. De toute façon, dans les Yakuza, c'est vrai que certaines missions ne pouvaient pas être faites dans les anciens, mais je crois que dans celui-ci, il n'y a aucun problème pour les missions secondaires, vous pouvez les faire quand vous voulez. Même à la fin, donc... Tabo. 来たか。早いな、会長さん。
星野くんが資料をまとめてくれたってよ。例の橋木の事件。あの、昨日真冬が襲われたんですって、教令会に。ああ、もう真冬と話した。ええ、でもちょっと嬉しそうでした、八神さんが助けてくれたって。八神さん。源田先生、今日も来ないのか。いえ、昼過ぎには来るそうです。声はまだ元気ない感じでしたけど。そっか。それより昨夜頼まれた件です。橋木って人の事件調べときました。俺にも聞かせてくれよ。先端創薬開発センターの元副所長、橋木徹さん、半年前に殺害された当時51歳、深夜カムロ町の路地裏で倒れているところを発見されました。誰かに殴られたようで、すでに意識はなく、その3週間後に病院で亡くなっています。3週間も？ええ、その間ずっと昏睡状態だったみたいで。誰か事件の目撃者は？犯行そのものを見た人はいなかったようです。ただ事件の直前、橋木が酔って声を荒げてた姿は大勢に目撃されてます。相手は黒いレインコートの男。黒いレインコート？ええ、でもその続報はなしです。多分警察でもそいつを見つけられなかったんじゃないですかね。とまあ、ネットに落ちてた情報はこんなところでした。事件の大枠だけですね。いや、とりあえずは十分だ。梶平会長は橋木が計画的に殺されたと。ん？ああ、そう言ってた。でも本当に単なる喧嘩だったのかも。ええ、実は僕もそう思いました。もし犯人の目的が橋木を殺すことなら、なぜその場でとどめを刺さなかったのかなって。つまりただの雪吊りの喧嘩だったから、橋木は即死じゃなかった。いや、俺は逆だと思うがな。え？犯人はプロで、しかも凄腕だ。なんでそう思うんだ？ええ、どうしてです？なんでって、結果だけ見りゃこの犯人は人一人静かに殺してのけたわけだろ。もし殴ったその日に橋木が死んでたら、警察も殺しとして動く。だがよ、気失ってただけじゃ、よくある酔っ払いの喧嘩でしかねえ。そんなもん、カムロ町じゃ腐るほどあんだろ。確かに、事件から亡くなるまで間が空いたせいですかね。橋木が死んだことは全然ニュースになってません。一応日本の科学界では名のある人だったのに。じゃあこの犯人は橋木が致命傷か見極めて、すぐには死なないように加減した。そんなことできるんですか？だから犯人は凄腕なんだって。こいつは相当暴力を分かってるやつだぜ。だろ？まあ一理あるのは認めるよ。けどそう決めつけるにはまだ材料が足りない。まあな。材料というと？橋木殺しの捜査資料とか詳しい死因なんかも知りたい。となると、ここはまた綾部刑事の出番じゃないか。ああ、俺もそう思って、実は昨夜電話してみたんだがよ。なんだよ。今は例の黒岩に締め付けられて動けねえだと。しょうがねえな。だから代理の人間が話を聞いてくれるそうだ。例の火事のラマンでな。お前も行くだろ？ああ、もちろん。Très bien, donc on reprend. Alors. 行くぞ。 On va essayer de replonger par la fenêtre, là, comme d'habitude. なんか俺ら出待ちされてたみてえだな。ああ、ありゃあ松金組のもんだぞ。
なんでだろうね。ずいぶん殺気が抜けられてるように。お、お前もそういうのが分かるようになったか。もしかして俺ら凶霊界とつるんでるように見られてるんじゃ。何にしても言い訳は聞いちゃくれねえようだ。はい、フェミマチュギャネプティセンドファイト。J'ai vu qu'il y avait quelque chose par terre là, on peut peut-être le récupérer, non ? ここに綾部の代理ってのがいるはずだ。どんなやつなんだ。さあな、向こうから声かけてくるんじゃねえか。そんじゃまあ探してみようかね。いらっしゃいませ。さ、行くか。ありがとうございました。あの、ちょっと。ん？もしかして俺のこと呼んだ？座って隣、早く。ん？前にどこかで。冗談はやめてくれる？冗談って。いいから。それより場所はここでいいの？それとももっと人目につかないとこ行く？いや、まずは落ち着きなよ。無理、とにかく早くしてほしいの。おっと、参ったな。は？ノリが良くて情熱的なタイプね。そんなに嫌いじゃないよ。でも一応俺もこう見えて慎重っていうか、初対面の女性とは。八神くん、本当に私がわからないの？ん？誰？なんでお前、真冬？ノリが良くて情熱的な女じゃございませんの。申し訳ないですね。いや、っていうか、なんでここに？綾部刑事の代理。お前が？え？綾部とはどういう？今朝
彼から急に連絡があっても自分の代わりに八神君に協力してほしいって。捜査資料、創薬センターの橋木が殺された事件のね。必要なんでしょ。検察から持ち出してきたのか。やばいだろ。だからちゃんと変装したし、ここでなら大丈夫なんでしょ。ドキドキしてるけど。無理すんなって。いいの、昨日助けてもらったお礼だから。それともう一つ、泉田健二の件だけど。ん？やっぱり新谷先生のことで八神君を逮捕する気みたい。そっちも早く何とかした方がいいよ。分かってる。ありがとうな。じゃあね。誰だ今の姉ちゃん。綾部の代理だよ。あ？なんだよこれ。これ捜査資料か。橋木が殺された時の。真冬が検察から持ち出してきてくれたんだ。真冬ちゃん？じゃあさっきお前といた姉ちゃんが。俺も最初気づかなくて怒られたよ。よう、お前も見てみろよこの橋木の資料。これ橋木の経歴か。さすがの高学歴って感じだな。創薬センターの副社長になったのが4年前。ってことはお前が大久保の弁護をしてた時にはもう橋木もセンターにいたんだな。木戸と各研究に予算を割り振ってもいたらしい。となると橋木もセンターじゃ結構な権力者だったはずだ。こっちは現場の資料地図だぜ。ここが橋木の倒れていた場所だ。その1時間くらい前には近くのキャバで飲んでたらしい。でこれがそのキャバだ。店の名前はクイーンルージュ。あっこは結構高いのに羽振りがいいね。橋木は一人でクイーンルージュに来てたのか。いや、もう一人同僚といたみてえだな。ん？例のショーノってやつとだ。じゃあ橋木は創薬センターからわざわざカムロ町まで来てショーノと飲んでたのか。そこで何を話してた。さあな。店を出た後、ショーノの方は橋木と別れて一人でタクシーに乗った。で創薬センターに戻って木戸と話してる。タクシー会社の記録で裏も取れてるみたいだ。つまりショーノにはアリバイがあるってことか。あと木戸もそうだな。ああ、橋木の方はタクシー乗り場でレインコートの男と言い合いになって、その後路地裏で倒れているのが見つかった。死んだのはその3週間後だ。ひどいな。死因は殴打による脳挫傷と。殴られたのは14、5発。手袋越しに殴られたとみられ、指紋は検出できず。これでやっと事件の大枠が分かったってとこか。で、次はどう動く？現場の場所が分かったんだ。橋木が倒れていた場所を見に行く。クイーンルージュって店もその近くだ。Très bien, donc direction le Queen Rouge.
カイトさん、悪いけど、ハシキの役頼める？ああ、この辺だってな。こうか？さすが。死体役のオファー来るよ。ふざけんな。半年前、平日の夜11時過ぎ、店で一緒に飲んでいたショーのタクシーに乗せて別れた直後、ハシキはレインコートの男と口論し、その後ここで倒れている姿が発見された。ショーノがタクシーに乗ったのは昭和通りだ。そこから喧嘩するためにわざわざ場所変えたわけか。ここの人気がない感じ。犯人は初めからハシキを殺す場所としてここを選んだ。そこまで言い切れるか？まあ刑事の勘ってやつ。誰が刑事だよ。ここはもういいだろう。タボ、事件から半年だ。何か証拠が残ってるわけでもね。ああそうだな。研究者たちもこういうとこ来るんだね。ショーノはともかく、ハシキは真面目じゃないだろう。梶平のスパイだったんだから。まだ開店前か。誰かいりゃいいけどな。すいません、誰かいます？どちら様で？まだ開店前です。それにうちは完全会員制でして。ああ、先端創薬センターの橋木さんいるでしょ。あの人からの紹介なんだけど。橋木さん？さあね。それに紹介ならご本人から直接していただかないと。橋木さんが死んだのは知ってますよね。半年前この店を出た後殴り殺された橋木さんです。あんたら誰だ？警察じゃないでしょう。カムロ町の探偵だよ。矢上探偵事務所。事件があった夜のことを聞かせろ。何なんだてめえ、そんな前のこと覚えてねえよ。いや別にあなたの話じゃなくてもいいんです。この店テーブルに女の子がつきますよね。できたら橋木さんのとこについてたことを話したいんだけど。さっさと帰れって。うちがあんたらに協力する義理なんてねえよ。ちゃんと誰かの紹介受けてメンバーになったら話くらい聞いてやってもいい。ただ一応言っとくと、うちのお代は少々お高いんでね。そんなちんたらやってらんないんだよ。なら帰んな。よう、この店今女の子募集中なんだな。ああ、じゃあこの子なんてどうだ？即採用だろ。へえ、まあそうだね。悪くはないね。悪くはない？この女の子で？随分ハードル高いな。あのさ、うちは女の子の質が売りなの。そういう子はがっぽり稼げる。ただし質のいい子ってのは可愛いだけじゃないよ。それ以外の個性や魅力が大事なわけ。どういうつもりだ、カイトさん。あんた真冬に怒られるぞ。ハシキとショーノが何話してたか探るためだって。キャバ嬢として潜入できりゃバッチリじゃねえか。バカ言ってんじゃないよ。そんなの頼めるわけないだろ。うん、じゃあこっちの子は？沙織さん？無理だって。真冬でまあ悪くはないねだぞ。他にいねえだろ。
誰これ、紹介してもらえんの？は？この写真じゃ地味に見えるけど、いいね、磨けば光る。俺にはわかるよ。星野君が前に言ってたんだよ、沙織さん、あれ実は相当いい女ですよって。マジかよ。あんたここの店長か？ああ。その女の子ぜひ連れてきてよ、実物見てみたいから。で、よかったら文句なしで即採用するよ。任せとけ。じゃあまたな。行くぞ、ダボ。たくも。期待してるよ、あんたたち。というわけで、沙織さんをキャバ嬢として送り込む。これ以上手っ取り早い道はねえぞ。簡単に言うけどさ、だいたい沙織さんがオッケーするか。彼女だったら食いもんで釣れる。美味しい和菓子の差し入れとかでよ、なんかとびきりのやつで。和菓子だったらしょっちゅう差し入れしてる。今さらそれぐらいで釣れるか。だからこれまで差し入れたことがないくらいとびきりの上物にするんだよ。ん？それってどんなの？俺が知るかよ。スイーツ探しはお前に任せた。たく、言い出したのは海藤さんだろうが。Alors, le meilleur dessert de tous les temps. Ayabe, Tsukumo, Emafiu, Saori. Demandez à Tsukumo, Ayabe, Saori. Saori. Je ne peux pas lui demander. Ah, d'accord. Donc, on peut pas lui demander pour éviter d'éveiller ses soupçons. Qui d'autre? Emafiu, Tsukumo, peut-être.OK. Yagami, si, nan de shou. Chotto, sagashiteru mono ga aru nda. Oh, kondo wa nani o sagashi de? Wagashi ni wa me ga nai chou amatou no joshi ga zettai ni kuitsuku you na tobikkiri no ippin. Yagami, si, koten teki na sakusen desu ne.今時そんなのに釣られる女子はいるのですか？いるんだって。作戦を考えるやつも引っかかるやつも。そうなのですか。ならばいつも通りユッターで調べてみますので、何か検索ワード。そうだな。それじゃあ限定和菓子で頼む。承知しました。そちらに画面を転送しますぞ。全然ダメです。999件以上、検索結果が多すぎます。全然限定品じゃないな。矢上しよう、他のワードを追加して絞り込んでみましょう。Alors on va partir sur matcha. Donc le matcha il faut aimer. Le haricot rouge c'est pas mal.Entre le matcha et le haricot rouge, je préfère le haricot rouge. Donc on va voir là-dessus. Ya, warito nan demo ikeru. Dato suruto, chigau wado ni shita hou ga yosato desu ne. Alors, ouvert, bah matcha. Dame desu ne, zenzen hette imasen zo.限定の抹茶味はありふれたもののようですな。なんだよ、どこのメーカーも似たようなもんばっかり作りやがって。抹茶の線は避けた方が良さそうですな。違うワードでリトライしてみましょう。まあ、il nous reste plus grand chose. Saori, ouvert. Saori, peut-être. 素晴らしい。一つに絞り込めましたぞ。マジか、やったな。矢上氏、あ、いや残念ながらこれはハズレだ。違うワードでやり直してみよう。いいですね、かなり数が減りましたぞ。なるほど、軽眼ですね。お菓子そのものではなくお店の方に絞って検索してみたのですか。
ああ、新規オープンしたばかりの店の和菓子ならさすがに食べたことはないはずだからな。さすが矢神氏ですな。ここからさらに絞り込むのは簡単ですぞ。ああ、カムロ町を追加してみてくれ。よし、減った。どれどれ、京都で有名な老舗の竹光がカムロ町の七福通りで新規オープンですと。ビンゴ、そこに行こう。でも八神氏、これ限定品ですぞ。今から行って買えますかな。行かなきゃ買えないだろう。愛しの女子にあげるのか、はたまた別の用途か知りませんが、まだあるといいですね。とにかく助かった。サンキュー。ま、健闘を祈りますよ。Alors, voyons voir où se situe cette boutique. Ici, on voit qu'il y a une quête secondaire qui s'est débloquée. On en a deux, trois ici. Bon, on les fera un peu plus tard. がネットランキングで評判なの。カムロ町にオープンしてくれてラッキー。困るんだよね。京都の老舗だかなんだか知らねえが、この町で商売するにはルールを守ってもらわねえと。ですからちゃんと役所には届け出をしています。だからそういうこと言ってんじゃねえんだよ。他にも通すところがあるだろって話。まさか、みかじめを払えってことですか。みかじめ？さあ、何のことかわかんねえな。ただ、ルールを守れって言ってんの。ああ、ちょっとすいません、通してもらっていいですか。あ？なんだてめえ。兄ちゃん、悪いな、今大事な話をしてんだ、後にしてくれ。あの、限定の和菓子ってまだあります？てめえ、舐めてんのか。今こっちが話してる最中だっつんだよ。兄ちゃん、こっちが優しく言ってるうちに消えた方が身のためだぞ。そっちこそすぐ消えた方がいいんじゃないですか。あ？こんな人前でみかじめせびってちゃ通報されちゃうよ。なんなら俺がしよっか。まさか肩木には手出さねえだろうと高く食ってやがんな。見くびられたもんだ。ちょうどいい、見せしめにこいつぶっ殺してこの町のルールを教えてやれ。てめえ、今なら警察沙汰にしないで済ませてやるから、さっさとどこかに行きな。くさ。あの、ありがとうございました。あ、いやいや、大したことじゃないです。それより限定の和菓子が欲しいんですけど。すみません、今日はもう完売しちゃってて。売り切れか。くそ、もっと早くから知ってればな。あ、いや、あります、ありますよ。え？一般のお客様用とは別にテレビとかの取材用にいくつかストックがあるんで、それならまだ残ってるはずです。へえ、
老舗ともなるとそんなのあるんですね。それ売ってもらえません？ご迷惑をおかけしたお詫びに差し上げますよ。あ、本当に？それじゃ遠慮なく。Alors, ce sont de Warabimochi en série limitée. Alors, je vais faire ça. Vraiment, merci beaucoup. Normalement, ça devrait être... C'est le cadeau idéal pour Saori-san. Donc, let's go. Est-ce que trouver des pâtisseries comme pot de vin ? Ah, il faut trouver... Non, c'est bon. Ouais. Soudoyer ça. Ah oui, ça va être compliqué, par contre, la soudoyer. Allez, c'est parti, on va essayer.源田先生、もういいんですか？ああ、さっき復帰したとこだよ。あ、沙織さん、これ。八神。あ、すいません。俺今ちょっと沙織さんに用が。ああ、こっちが先だ。話がある。え？そこ、座れ。星野君から全部聞いた。下手な言い訳するなよ、八神。全部って？新谷の件だ。寄せつったのにお前どっぷり首突っ込んでんだろう。星野君まで巻き込みやがって。前にも言ったがよ、新谷はあれでも俺にとっては可愛い弟子みたいなもんだった。そのあいつが死んで体中まるで力が入らん。昨日まで何食っても喉を取りやしなかった。この上お前や星野君までやられたらどうなる。そうやって寝込んでるうちにこうも思ったんだよ。こんなんでこの先もカムロ町で弁護士続けられるのかなってさ。でもな、俺が間違ってた。え？弟子を殺されたのに泣き寝入りして何もなかったような顔でいられねえよ。いられるわけがねえ。この町では戦う意志のねえやつが生き残っていくことはできねえ。カムロ町で生きていく奴らはみんながみんな上見て這い上がろうとしている連中だ。だから他の奴に食い物にされたくなきゃ強がりでもあったりでもとにかくファイティングポーズを取り続ける。それができなきゃ今すぐ新谷が殺されたこともきれいさっぱり忘れてこの事務所も畳むしかねえ。違うか八神、お前は本気だよな。本気で新谷の仇取るつもりなんだよな。はい。よしなら
星野君のことも遠慮なく使ってやってくれ。うちも新谷の仇討つまで再三度外視で事件を追う。必ず犯人を突き止める。もちろん俺にもできることがあれば何でもやる。遠慮しないで何でも言えよ。ありがとうございます源田先生。ただしこれ以上の犠牲者はなしだ。お前らに万一のことがありゃ俺もおめおめ生き恥さらすつもりはねえ。もちろん気をつけます。で、手始めにというわけじゃないんですが、俺が今力を借りたいのは沙織さんなんです。沙織くん？美味しかったでしょう。で、折り入って相談があるんだけど。無理です。そこをなんとか。ほら、お菓子全部食べちゃったろ。罠だったんですね。やり方が卑怯です。まあまあ、一日キャバ嬢なんて面白そうじゃねえか。ただその店の店長、なんで沙織君を気に入ったんだろうな。大丈夫だって。別にナンバーワンになれって言ってるわけじゃないんだし。嫌です。格好さえなんとかすりゃキャバ嬢に見えるって。歳だってごまける。嫌です。さっきのお菓子気に入ったろ。また買ってくるから。嫌です。これはちょっと無理なんじゃねえか。まあ実は俺もあの店長のヨタ話を真に受けるのはどうかなって。僕はヨタ話だなんて思いません。一体沙織さんを何だと思ってんですか。いやでも沙織さん嫌がっちゃってるし。それはお二人が沙織さんに失礼だからですよ。ナンバーワンじゃなくてもいいだの、年がごまけるだの、皆さんは沙織さんの本当の魅力を知らなすぎます。沙織さんなら絶対カムロ町のナンバーワンにだってなれますですよね、沙織さん。そこまで言われちゃしょうがないですね。え？私やります、カムロ町のナンバーワン。そう来なくっちゃ。じゃあ八神さんはまずドレスを選んであげてください。ヘアメイクもしなきゃ。少しぐらいお金かかっても構いませんよね。お、うん。でも俺が選ぶの。大丈夫、ここはカムロ町ですよ。キャバ嬢御用達の専門店がありますから、そこで選べば間違いありません。ただ目的はナンバーワン取ることじゃ。ハシキが死ぬ前にショウノとどんな話をしていたか探るんですよね。そうそう。分かってます。ナンバーワンを取るのはあくまでついでですよ。それじゃ参りましょう。やっぱりそう来なくっちゃ。ま、よかったじゃないか。でもうまくいかなかったら後が怖い。大丈夫、大丈夫以外考えられない。八神さん、沙織さんのドレスですけど、昭和通りにルマルシェって店がありますよ。カムロ町のキャバ嬢御用達です。星野くん、なんでそういうのに詳しいんだ。うちのクライアントにはキャバ嬢も多いですから。それよりドレスが決まったら沙織さんの写メを送ってください。その感じを見てメイクする美容室を検討します。本当は俺より君が付き添った方が良さそうだな。Ok, donc direction le magasin, enfin le marché. Yagami-san, onegaishimasu. Wakatta. Ok. Yoshi, iku ka. Mazu wa doresu kara da. Alors, le marché. Ouais, il est vachement loin lui, par contre. Allez, let's go.
ばらく寝とけっての。いらっしゃ。彼女のドレスを選びに来たんだ。クイーンルージュって店に出るんだけど、おすすめあるかな？もちろんございます。それではドレスをお選びください。 OK, très bien. Donc on est parti pour choisir une robe. Alors on va partir sur quoi? Changer de robe. Tac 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 tac.On va partir sur la première. Ou bien celle-là, elle est pas mal celle-là aussi. Non, plutôt dans le violet. Ensuite, on peut lui mettre un diadème. Ok, donc il faut l'habiller de haut en bas comme une poupée. Ouais, on va lui mettre ça. Des lunettes peut-être. Non, pas de lunettes.Des boucles d'oreilles, ça se voit pas trop, mais bon, c'est pas grave, on va lui mettre comme ça. Alors, on va partir là-dessus. Du parfum. Ça, voilà, c'est bon, terminé, elle est parfaite. Et on est parti, ça va être drôle. どう、沙織さん、着替え終わった？待ってください。着慣れないもので。なんかデート中のカップルみたいだな。真冬に怒られますね。沙織さん、あいつとは幼馴染だったんだろう？ええ、中学校の時に。それからしばらくブランクがあって、大学の法学部で再会したんです。そうだったな。真冬はいかにも裕福なお嬢様育ちで、私の方は人見知り。中学のクラスでもいじめられてたんです。真冬はことあるごとに私をいじめっ子から守ってくれました。彼女はその頃からもう検事を目指してて、私はそんなあの子に憧れたんです。一方的にですけど。もしかして沙織さんはそれで法律を？ええ、だから最初は私も検事を目指してたんです。でもやっぱり悪人を裁くより弱い人を守る弁護士の方が性に合ったみたいで。なんか今日はよく喋りますね、私。人に歴史ありだ。そういえば真冬にも小さい頃憧れの存在がいたそうです。ん？あの子が子供の頃お母さんと歩いていたところを車にひき逃げされたんですけど。ああ、聞いたことあるよ。お母さんが真冬をかばってしばらくは意識不明で危なかったとか。ええ、その後ひき逃げ犯が捕まったんですが、裁判の時もお母さんはまだ眠ったままだったんです。ひき逃げの状況はまだ小さかった真冬ではとても説明しきれません。でも担当した検察官は辛抱強く現場で起きていた全てを調べ上げて状況を理解してくれた。すげえ。物を言えない被害者に代わって正義を貫いてくれたんです。それがあの子にとっての初恋だったのかも。初恋？検察官に？その人は今真冬の上司で森田検事生です。
え？森田賢治生か。案外親父趣味だったんだな。矢上さん、私が真冬を紹介した日覚えてます？3人でテンダーで飲みましたよね。あの日森田賢治生は別の女性と結婚を。それで私、真冬にもっといい男の人を紹介したくて、だから矢上さんを呼んだんです。そういや、最初はちょっと暗かったよな、真冬。ショックでした。ああ、今夜は眠れそうにないよ。なら、話した甲斐がありましたね。冗談だよ。でも真冬は、憧れと恋は別だって矢上さんと会って思ったそうですよ。ちょっと悪ぶっているところが可愛いとか。悪ぶってる？すみません、着替え終わりました。ん？へえ、いいんじゃない？本当ですか？あ、そうだ、ちょっと写真撮らせて。え？勝手に写真をアップすると人格権の侵害に。いや、星野くんに頼まれててさ、ドレスに合わせてメイクを考えたいとか。はあ。と、早速電話かかってきた。星野です。完璧じゃないですか、矢上さん。沙織さん、やっぱり最高に綺麗です。かーいいな。やっぱり僕も一緒に行くんだったかな。で、美容室はどこにすればいい？そうですね、同じ昭和通りに美容室チェリーってお店があります。ちょうどそこから近いし、腕も確かですから。わかった、ありがとうな。Très bien, bah écoutez, on doit aller donc la maquiller, mais je pense qu'on le fera dans l'épisode prochain. Merci d'avoir suivi cet épisode. N'hésitez pas à lâcher un petit pouce bleu si la vidéo vous a plu, à vous abonner pour ne pas rater les prochains let's play. Quant à moi, je vous dis à très vite pour la suite de cette aventure.